シャチを折ります。まずこちらを三角に折ります。三角に折ります。こちらの真ん中で後ろ側に折ります。一度開いて1枚、角に合わせて折ります。このまま折りたたみます。こちらを少しずらして折ります。こちらの角から内側を通って下に向けて折ります。こちらの後ろの1枚をかぶせるように折ります。裏返してカードを内側に折ります。合わせて折ります。こちらの白い部分を斜めに折ります。角を内側に折ります。裏返します。あとこちらの角を内側に折ります。裏返して少し斜めに段折りします。裏返します。尻尾の部分を作ります。4分の1の紙を用意します。こちらを三角に折ります。角と角を合わせて三角に折ります。開いて角と折り目を合わせて折ります。折り目で戻します。こちらの辺で内側に折ります。袋を開いて折りたたみます。辺と折り目を合わせて斜めに折ります。角を内側に折ります。こちらを先ほどの尻尾に差し込みます。こちらで完成です。